ション。皆さんこんにちは。レッドイットダイ開発の裏側に迫るレッドイットトーク、今回は装備とアイテムについてお話しいただきます。よろしくお願いします。ディレクターのシンです。センターアンクルベースです。今日もお手紙が届いてますよ。相談の内容ですけれどもね、はい、2回目のデートでですね、はい、手を出さない男ってどうなんでしょうかという質問なんですけれども、はい、ある意味腰抜け、男気がないと思いますね。なるほど、はい、まあそんな腰抜け男気のないやつでも遊んでいてもらえればもう男気臭くなるのレッドイットダイですけれども、このレッドダイファイターを交換しつつレベルアップしていくんですけど、はい、この装備とかってやっぱいっぱいつけていかないと負けちゃうじゃないですか、はいはい、この辺でシンさん、ちょっと今日はその装備についてちょっと聞きたいと思うんですね、はい。バルブの塔の中でですね、まあ、装備品を集めたり敵を倒して物を奪ったり、まあ、そこに落ちてる素材を集めたり、まあ、基本は全て現地調達ですね。なるほど、これぞハック&スラッシュ。スラッシュです。スラッシュですね。ちなみにこの最初の装備ってどういうところからもらえるんですかね。パン1です。パン1ですか。パン1ですね。いや実はアンクルはですね、なんとここだけの話ですよ、はい、ノーパンなんですよ。いやこれ最初はパン1なんですけど、はい、その後はどうなんですかね、はい、そうですね、まあ、最初はパン1なんですけども、まあ、敵を倒して物を奪ったり、うん、素材を拾ったり、うん、まあ、そういうものをどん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 集めて自分を強化していって、うん、開発して、うん、新しい武器を作ったり、うん、そんなものをずっと繰り返して自分を強化していくっていう形になってます。マジですか。これはハクスラで手に入れたアイテムを使ってこれを自分でこう作っていったりとかするってことですよね。そうですね、素材を集めたりしていきます。めちゃくちゃ燃えるじゃないですか。燃えますね。武器とかって買うことはできないですかね。そうですね、まあ、基本的にはバルブの塔で敵から奪ったり、うん、っていうので入手はできるんですけど、うん、自分が拠点っていうところにいましてですね、うん、まあ、その中にお店があるわけですよ。でそこに素材を集めて持ってって、うん、これで武器を作ってくれといえばより新しい武器が増えたりしていきます。なんですか。はい、それでは本日のキーフィーチャーは装備やアイテムはすべて現地調達、それがレッドイットダイということでいただきました。どうもありがとうございました。レッドイットダイ。プレイステーション。